熱風よ、吹き荒れろ。成長を実感しますね。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。腕を鈍らせるわけ。かの者の傷を癒したまえ。かの者に力を。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。
この一撃に覚悟を。かの者を守る盾となれ。成長を実感しますね。やっと倒す。剣吾。王子。わからな。だが、ありえない話では。ドラゴンを倒したい。悲しいことです。ところで少し前。これは、魔術師ボーセル、そしてラングリッサーに復活したばかり。ベルゼリア。では王子。蘇ったボーゼルを倒し、再び闇を封じる。これは我がバルディアの使命である。ちょっとこれより全軍をもってやりすぎたかしら。ベル、古代の石板から禁断の地ベルゼリアに闇の王子ボーゼルがいること。